こんにちは、シュです。今回は犬やしゃ使って、闘技場3やっていきたいなと思います。リーダースキルが、火属性攻撃4倍、スキル使用時2倍、4色以上軽減攻撃2倍。で、今ね、めちゃめちゃピンチです。めちゃめちゃピンチ。これ封印 100% なかったんだよ。ベジットとね、その隣が持ってなくて、これいけっかな。これワンチャン負けるよね。ワンチャン負ける。やべ、やべ、いきなりピンチなんですよ。オッケー。落ち込ん3個ぐらい。ただ、3つ落ちやすいやつもらっちゃったんだよ。来い。うわぁ、ゼロか。いけ。よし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 、あぶね。ちなみにこれ原作版にあれです、あれつけてます、ライゼクス。あぶね、なんで封印100%ないんだろう。OK だね。いや、ここ1体落とすのでかいな。どっちも水だったら積んでたね。どっちも水だったら積んでた。で、落ち込んで回復してほしい。いや、これ死ぬ死ぬ、あぶねあぶね。犬やしゃ、これなんだフレンド。あ、水星だ、水星、水星見ます。オッケー、ナイス、危ねえ、助かった。あ、でね、ちょ、私衝撃の事実を気づいてしまったんですよ。今週あれ来ると思ってたんだよね。あれ、ちょ待って、言葉出なくない。あれ、ちょ待って、あれちょ待って、ね、はい、なんだっけ、コラボ幽遊白書の詳細が今週来ると思ってたんだよ。なんだけどサンデーコラボね、3月19日で2週間もあるんだよね、これ。おい、なんだこれ。あ、そうか、 HP が少ないと確かこの子全回復しないんだよ。あんまり知られてないと思うんだけど、今それが偶然発動した。 OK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 。 そう、3月19日だから来週多分来ないんだよね。つまり今週情報来ないんだよね、そのあれのコラボの悠々白書。そう、これサンデーコラボ多分そんなに引いてる人いないんじゃないかな。多分いないよね、結構少なめだと思う。私犬やしゃ持ってなくてさ、欲しくて引いたんだけど、だからこれ1点狙いがね、地獄のようにきついんですよ。今回何当たりなんだろう。一番なんか個人的にアラジン、アラジンがね、金卵なんだけど、すごい当たりなんじゃないかなと思ってる。1番か分かんないけど、めちゃめちゃ強いよね、アラジン。劉備は下に火属性が3つあるな。で、闘技場3ぐらいならね、ノースキルでいけちゃう。で、今回久しぶりの2ウェイ染めにした。あんまり 2way 染めって今の時代っていうか、あんまりやんないんだけどね。 2way で結構ご利用します。うん、多分いけんじゃないかな、これでも。うん、本当にノースキルでいけちゃう。で、水のやつやめて。 OKOKOK、 あぶねー。で、ここでどうしよう。さすがに削れねえよな。でもやってみようか。やべ、ゲップ出そう。よいしょよいしょ。で、光落として闇落として OK、いいんじゃないかな。多分これだと倒せないと思う。これだと倒せないでしょう。劉備のリーダースキルが多分発動してないんだよね。あ、いいね。火属性になっちゃえばいけんじゃないかな。オッケー、ナイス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 。戻します。くそー、コラボ結構楽しみしてたんだけどな。まさかだよね。まさか、サンデーコラボだっけ、マガジンだっけ、忘れたけど、来ると思ってなかったわ。はい。サンデーか、サンデーだね。コナンだからサンデーだ。サンデーね、私全然見ないですよね。ジャンプはよく見んだけど、サンデーは見ないんだよ。ナイス。さ、なんでもいいよ。ハグ土が若干嫌だな。どうしよう。あと1ターンで犬やしゃが溜まるんだよ。なんでこれやって、変にコンボするとすぐ倍率出ちゃうんだよね、簡単に。で、これで回復5個。OK! そう、犬やしゃが水出せないんだよね。その分回復は出しやすい。で、みんなあれやったのかな、サタンのやつ。なんか今回難易度簡単らしかったね。はい。いいんじゃないかな。なんだっけ、なんとかの、なんとかみたいな。そういうダンジョンだったんだけど、確かに基本ボスがね、ワンパンしちゃえばある程度簡単だったもんね。耐久版のね、動画も撮りたかったけど、1回しかねできないからね。さあ、なんだっけ、どこか。オッケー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 。うん、で、本当に基本ノースキルでいけちゃう。で、これも多分悪魔キラーが刺さると思う。犬やしゃ悪魔キラー持ってんだよ。犬やしゃね、ちょっと見たことなんだけど、あんまり覚えてないな。裏闘技場もなんかいけるような話は聞いたことがあるような気がします。うん、で、ここで風神使おう。風神は誰だろう。風神、あ、いた、これだね。ディノバルドか。ディノバルドの風神使って、回復は落としになってねえな。はいよ。今日ね、モンストドラえもんコラボ来てんじゃん。それやんないといけない。はい。たまにね、パズドラの話でモンストの話すると、モンストの話すんだわって言われるんだけど、はい、すいませんでした。欠損はしてないのかな、わかんねえや。とりあえずここも普通に行きます。
いやいいよね、ドラえもんコラボって実際やばくない？結構あの国民的なんとかみたいな、ドラえもんってすごいよね。ドラえもんに勝てるコラボってもうサザエさんぐらいしかないんじゃない？サザエさんコラボとかワンチャンあるかな。タラちゃんぶっ壊れみたいなね。弾け！あぶねえ！積んだかと思った！ 60% しかないんだよ。あぶねえ！オッケー。毒もね、いや、なんでもないです。サザエさんコラボ来たら激アツで、いや、激アツではないかもしれないな。いやいや、でも喜ぶ人いるよね、きっと。やった、サザエさんコラボだみたいな。波平が弱くてね、カツオが多分ぶっ壊れて、タラちゃんもぶっ壊れみたいな感じだ。オッケー。なんでもいいよ。なんでもいいぞ、マジで。いいね、悪くない。ここは、どうしよう。一回ノースキルでいきます。ノースキルだと多分半分切んないんだよね。逆にこれで半分切ったらすげえな。多分これで半分切んない調整ができるはず。多分ね。スキル使ってないからね。火ねえのか、ってか回復もねえのか。いや、なんなら危なかったな。なんなら危なかったな、ちょっと。危なかったね、今。俺 90% 以下にしないと死ぬんだよ。で、ここでスキル使おう。回復もないしね。スキル使って、爪目も。多分ここ落とせんじゃないかな、運良ければ。いやー、ちょっと待って、ゴリ押しで持ってこう。いやー、ちょっともったいないね。いろいろもったいない。あ、でも7コンボ出てるから、OK としよう。さあ、倒して。ナイス、いいね。強いな、普通に強い。やばい、やばい。デジットなんだっけ。サマーソルト尻尾食いか。使ってみようか。電撃ブレスってなんだっけ。電撃ブレス使ってみる？なんか起きる。いや、光落ちやすいゾーンだな、確か。一回使ってみようか。なんか起きるかもしんない。そうだね。やばいっす。やばいっす。いけっかな。ただ結構火力は出ると思うんでね。いや、どうかな。どうこれ。落ち込んで光乗ってもそんな意味ないけど、光乗って。乗った、光乗った、激アツ。